こうやって撮影させていただくこともあんまりない機会だったので、すごく貴重な経験ができたし、すごい素敵なところに出会えて嬉しいです。今日はいつもベレー帽をつけてて、ライブの時にトレードマークとして覚えてもらっているかなと思ったので、ベレー帽をつけたのと、あとはなんかこの白と黒でシックな感じにまとめてみました。そうですね、東京の方も遠征してきてくださる方もいるんですけど、やっぱり大阪だとその大阪の方とか、大阪の近くのなんか奈良とか京都の方とか、そういう方とも会えるので、やっぱり私たちも会いに行けるっていうのがすごく嬉しいし、やっぱり大阪に行っても大阪の方が会いに来てくれるっていうのもとても嬉しいです。いつも応援してくれてありがとうございます。私のことをすごい大切にしてくれて、すごいいっぱいいつも愛をくれてありがとうございます。みんなのおかげで頑張れてます。まだまだ未熟なんですけど、これからも一生懸命頑張るので、見守って一緒に楽しい思い出作っていきましょう。ありがとうございました。